こんにちは。今回は HG ターン A ガンダムを改造していきたいと思います。まずは脚部の後はめ加工を行います。はじめにガンダムマーカーを使用して改造する箇所に印をつけていきます。ターン A ガンダムの脚部はパーツの上下が分かりづらいので、印をつけた後にパーツを組み改造箇所が間違っていないか確認します。改造箇所が間違っていないようであればニッパーを使用して印をつけた部分に切れ込みを入れていきます。ニッパーを使用して切れ込みを入れたら彫刻刀で切れ込みを入れた部分を取り除いていきます。ジョイントを加工できたらパーツが後からはまるか確認していきます。ここのパーツの取り付けは少しコツが必要ですが、綺麗にパーツが後からはまるようになりました。ジョイントを字から C 字に加工することができたら脚部の後はめ加工は完了です。脚部の後はめ加工が終了したらパーツの内側を少し削ります。ここはかなりタイトで塗装後に動かした際にパーツが干渉して塗装が剥がれる恐れがあるので、この段階で少しスペースを作り塗装後もパーツが干渉しないようにしておきます。脚部の加工が完了したので脚部の目立つ合わせ目を消していきます。合わせ目消しに使用したのはクレオスの流し込み接着剤です。合わせ目に接着剤をたっぷり流し込み少々時間を置いた後にパーツ同士を思いっきり貼り合わせます。この時に合わせ目から溶けたプラスチックがはみ出してきたら合わせ目消しはほぼ成功です。はみ出たプラスチックを乾燥させたら彫刻刀や紙やすりを使用してパーツをきれいに仕上げていきます。合わせ目がきれいに消えたら脚部の改造は完了です。続いて側部の改造を行います。まずはエポキシパテを使用して足先に開いている小さい穴を埋めていきます。この穴は小さいので詰め物である程度穴を埋めずパテのみを使用して穴を埋めてみました。足先に持ったパテが乾燥したらリューターを使用して大まかにパテを削っていきます。リューターを使用した後はヤスリを使用して荒れたパテの表面をきれいにしつつパーツとパテが面位置になるように削っていきます。パテをきれいに加工することができたら足先の改造は完了です。続いて側部の合わせ目を消していきます。作業自体は先ほどと同じなので説明は割愛します。合わせ目消しを消すことができれば側部の改造は完了になります。続いて腕部の改造を行います。まずは腕部の後はめ加工を行います。はじめにガンダムマーカーを使用して改造を箇所に印をつけていきます。パーツに印をつけることができたらニッパーを使用して印をつけた部分に切れ込みを入れていきます。パーツに切れ込みを入れることができたら
彫刻刀で切れ込みを入れた部分をきれいに取り除きます。この作業は一度に加工せず、少しずつ切り取りを行うと失敗が少ないような気がします。続いて腕関節の改造を行います。ここの改造は簡単で、ターン A ガンダムの正面部分にあるピンを切り取り、ヤスリでパーツの表面をフラットに削るだけです。腕パーツと関節を加工することで、パーツを後から取り付けることができるようになります。腕パーツを組み、しっかり改造できているか確認していきましょう。あとはめ加工が終了したら、腕部の目立つ合わせ目を消していきます。合わせ目消しの説明は割愛します。合わせ目を大まかに消すことができたら、腕部に開いている縦長の穴を埋めていきます。穴を埋めるのに使用するのは 1mm 厚紙のプラ板です。適当にカットしたプラ板を穴に差し込み、流し込み接着剤でプラ板を固定します。接着剤が乾燥したらニッパーで余分なプラ板をカットし、わずかに開いている隙間を瞬間接着剤で埋めていきます。瞬間接着剤が乾燥したら、ヤスリを使用して合わせ目消しの際にはみ出たプラスチックと接着剤を削っていきます。腕部の穴と合わせ目がきれいに消えたら、ターン A ガンダム腕部の改造は完了です。続いて頭部の改造を行います。まずは特徴的なヒゲを改造していきます。パーツの先端についている安全フラッグをニッパーで切り取り、ヤスリを使用してパーツの先端をシャープに仕上げていきます。ターン A ガンダムのヒゲの先端は、安全フラッグを切り取るだけでパーツの先端がシャープになるので、今回はプラ板を使ったシャープ化は行いませんでした。最後に頭部の合わせ目を消していきます。この合わせ目をきれいに消すことができたら、ターン A ガンダムに行う改造作業は全て終わりになります。それでは今回はここまで。最後まで動画をご視聴いただきありがとうございました。次回以降もターン A ガンダムの作業動画を投稿していくので、チャンネル登録をして続きの動画をお待ちいただけると幸いです。では、さようなら。Are you listening?